日本を取り巻く環境は年々危険度を増中。中国とロシアの動きも軍事拡大へと舵を切っている。そんな中、日本防衛省もついに本気モードでイージスシステム搭載艦の建造費を2024年度防衛費概算要求で計上された。今回はイージスシステム搭載艦2隻建造に7900億円計上の訳と現状を詳しく深掘りしていきます。中国の動きは年々危険度を増す中、北朝鮮の戦略核攻撃潜水艦の浸水、中国の原潜重大事故などの噂もありますが、北朝鮮の潜水艦は沈んだままではないのか。昨年2022年に2023年度からの防衛予算額の大幅な増額を打ち出した現在の日本政府だが、その2023年度からの2027年度までの5年間の累計での金額がおよそ43兆円規模となったことは、多くのマスメディアで報じられ記憶に新しいだろう。この総額およそ43兆円という防衛予算が大きくクローズアップされた最大の理由は、その金額が最終的に2027年度においては対 GDP 比率で 2% に相当する規模となった点にあり、それが注目されたゆえであろう。そうした中で2年目となる2024年度の防衛予算の概算要求額がこの2023年8月末に公表されたが、ひときわその内訳の中でも関心が集まったものの一つに、イージス・アショアの代替を担うべく建造が決まったイージスシステム搭載艦の費用がある。2024年度の防衛予算の概算要求の中において、このイージスシステム搭載艦に関する費用はおよそ3797億円が盛り込まれることが明らかになっており、2隻分の費用の合計とはいえ、当初の試算よりも増加傾向にあることは間違いない。今回の2024年度の防衛予算の概算要求のタイミングで、防衛省はイージスシステム搭載艦の建造にかかる総費用はおよそ7900億円と述べ、2隻の建造が予定されていることから、1隻あたりはおよそ3950億円となることが判明した。イージスシステム搭載艦の建造に際しては、まず、2023年度の防衛予算でおよそ2208億円、同2024年度分で3797億円が計上され、付帯費用で、さらにおよそ1895億円、これらの合計でおよそ7900億円に達したと召されている。無論絶対額として考えた場合、イージスシステム搭載艦の1隻あたりおよそ3950億円という金額は、海上自衛隊の艦艇の中でも、軍を抜いて高額であり、最新鋭の通常のイージス護衛艦であるマヤ型のおよそ1700億円に比しても、軽く倍以上に相当する。ただし、こうした単純に金額のみを比較することに合理性があるのかといえば、マヤ型イージス護衛艦の2隻、1番艦マヤが2020年3月、2番艦ハグロが2021年3月に就役した時と比べても円安、ドル高が進んだ為替レートの変化もあり、一概には判断しづらい。しかし、当初のイージスシステム搭載艦の取得経費は、その建造が決定された2020年末時点においては、1隻あたりおよそ2500億円ほどと説明されていたことと照らし合わせても、かなり上振れしている感は否めない。そうは、言いつつも、2020年末当時のイージスシステム搭載艦の使用は、配備の中止が急遽決定されたイージス・アショアの代替役として、その唯一の用途であった日本のミサイル防衛を肩代わりするものだったと言える。そこから2年半以上が経過した現時点までには、イージスシステム搭載艦の使用は、ミサイル防衛のみを担う形から、追加の役割が求められる形に変化しており、そうした機能追加によって高額化した側面も無視できないだろう。もともとの陸上配備型のイージス・アショアは、レーダーにはロッキード・マーチン社製のスパイ7を使用。これにイージス戦闘システムを連動させ、日米で共同開発を行った弾道弾迎撃用のミサイル SM-3 ブロック 2A を組み合わせたものだった。こうした構成で、イージス・アショアは、
青森県と山口県の2カ所に各1機ずつを配備し、日本全土をカバーするミサイル防衛システムとして、2機でおよそ4700億円前後の取得費用が見込まれていた状況ではあった。このイージス・アショアの2機およそ4700億円という金額と、現在のイージスシステム搭載艦の2隻でおよそ7900億円という金額とを比較すれば、後者の高額差が際立つが、先ほど少し述べたように、後者には新たな用途が追加されている。それは、基本のミサイル防衛用のシステムとして、スパイ7レーダーを流用し、イージス戦闘システムで、迎撃用のミサイル SM-3 ブロック 2A を制御する点は同様だが、イージスシステム搭載艦には、対地、対艦、対空用の追加兵装も搭載が予定されている。まず、対地、対艦攻撃用の兵装としてだが、アメリカから調達するトマホーク巡航ミサイルや、国産の1人式地対艦誘導弾の能力向上型の艦発型の搭載が見込まれており、これらは、日本政府のユースタンドオフ能力に該当する兵装だ。スタンドオフ能力とは、敵の防空網の外側から、攻撃を可能とする長距離打撃兵器を意味しており、トマホーク巡航ミサイル、1蓋式地対艦誘導弾の能力向上型ともに、最大で、およそ 1500km 以上の射程距離が見込まれている。こうした長距離打撃兵器の自衛隊への導入に関しては、かつては敵地攻撃能力とも言われ、敵側のミサイル等の削減地を攻撃可能な兵装であり、反対勢力からは、専守防衛を基本理念として掲げる自衛隊の趣旨にそぐわないと批判されてきた。しかし、相次ぐ新型ミサイルの発射を、かつてない頻度で継続する北朝鮮や、尖閣諸島をはじめとする南西諸島方面への圧力を増加させる一方の中国は、すでに日本全体をすべて射程距離内に収めるミサイルを実戦配備することを完了させている。こうした状況に対応する必要に迫られた日本政府は、好戦的な響きを伴う敵地攻撃能力を反撃能力と政治的に言い換えることで、その保有をなんとか進める方向に進め、一部からの根強い批判にさらされつつも対処を行ってきた。しかし、2022年2月に、ロシアが、ウクライナへの軍事侵攻を現実に引き起こしたこともあり、日本の世論の趨勢も、こうしたスタンドオフ能力、長距離打撃兵器の保有をやむなしとする傾向が強まり、コンセンサスを得た感がある。さらに、イージスシステム搭載艦には、通常の対空ミサイルでは、迎撃が困難とされてきた一部の極音速兵器にも対応可能とされる SM-6 ミサイルの実装も視野に入れており、将来的には、無人航空機用に、レーザー兵器の搭載も検討されているという。こうした当初想定されていた、イージス・アショアの機能の代替という枠を超えて、各種兵装の追加装備が施行されているイージスシステム搭載艦だが、規模は全長で約 190.0m、全幅で約 25.0m、基準排水量で約12000トンと説明されている。マヤ型イージス護衛艦の場合、全長は 170.0m、全幅で約 21.0m、基準排水量で約8200トンであることに比べれば、イージスシステム搭載艦は、排水量では 46% 以上も大きいことが見て取れる。そのためマヤ型イージス護衛艦が主兵装である VLS 垂直発射艦を96セル搭載していることに対し、イージス護衛艦は同128セルを搭載すると公表されており、実装される兵装の搭載量でも大きく凌駕することが想定される。また、イージスシステム搭載艦は、これだけの規模の艦隊を持つにもかかわらず、乗組員の定数をおよそ240名とするとされており、これ浜屋型イージス護衛艦が同300名であることに比すれば、2割減を実現することを意味している。従来まで、日本の海上自衛隊の艦艇の多くは、いざという場合のダメージコントロールも考慮して、いたずらな精進化には慎重な姿勢であったと感じていたが、新たな用途と運用を模索するイージスシステム搭載艦は、その部分にも注目すべきだろう。イージスシステム搭載艦は、現在、1番艦を、来年2024年に寄港し、3年後の2027年に就役させ、2番艦も、
翌年の2028年には収益させるスケジュールで建造を進める予定で、前者を三菱重工業者、後者をジャパンマリンユナイテッド社が担当する。